Hey, welcome to the sixth installment of SAO Lost Song. So, it's morning here and I last left off over here. Where's the afternoon, sorry. Crying. 準備できたぞ。どうよ。それじゃ行くか。この遺跡のどこかに宝箱の鍵が隠されてると思うぜ。探しても見つからなかったってことは、モンスターからドロップするなんてこともありえるな。なるほど。前に来た時は雑魚しか倒してねえから、どっかに特殊な敵がいるのかもしれねえな。なあ、その可能性もあるな。周りに注意しながら進んでみようぜ。おう。まだここでやることがあるはずだ。これでも食らいな。Same dungeon from before. I need to go this way. Hey, Kirito! Are you looking at that? The other monster is different.もしかしたらあいつが鍵を持ってるのかもしれないな。そりゃあいつを倒してみればわかることだ。なあクラインこそ足引っ張るなよ。足りねえだ。これで決めてやる。このくらいなら大丈夫だ。これで決めてやる。クリア。シャー！見たか俺様の実力。よっしゃー！撃破したぜ。おい、クライン見ろよ。あ、鍵じゃねえか。やっぱりモンスターが持ってたんだな。助かったぜキリト。あ、これで宝箱が開けられるな。しかしたまには野郎二人ってのも楽しいもんだな。そうだな、こういうのもたまにはいいかもな。お前は女の子とばっかりパーティー組み上がるからな。俺にも一人くらい分かってくれよ。なんだか知らねえけど全然モテねえんだよな。クラインの戦う姿を見たらみんな見直すと思うけど。だからパーティーを組むまでに至らねえんだっての。たくよ、なんで俺の魅力が伝わらねえんだ。みんな口に出さないけどクラインが仲間思いのいいやつだってことはちゃんと伝わってるぞ。 SAO の時だってギルドのリーダーとしてメンバーを支えてたじゃないか。明日死ぬかもわからない中で
みんなを鼓舞するクラインの存在は大きかったと思う。キリト、そう言ってくれるのはお前だけだぜ。お前が女の子だったら嫁にしてるな。気持ち悪いこと言うなよ。仮に女だったとしても俺はアスナを選ぶな。相思相愛ベタ漏れですか。ったく、独り身の俺に対する嫌味かよ。それじゃあ目的を果たしたことだし町に戻るか。せっかくだからエギルにも自慢してやらないとな。キリト、話をはぐらかすんじゃねえよ。ぼーっとしてると置いてくぞ。おい、先に行くなよ。おう、キリトとクラインじゃねえか。お目当てのものは手に入ったのか。当然だぜ。俺とキリトの手にかかればできないことはねえからな。それでもう宝箱は開けたのか。いや、まだだ。店で開けようと思ってそのまま持って帰ってきたんだよ。エギルも中身が気になるだろ。まあね。よし、それじゃあ早速宝箱と鍵をオブジェクト化して行くぞ。心の準備はいいな。いいぜ。鍵が回った。開けるぞ。これはなんだ。これ写真集みたいだな。おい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 、ここよく見てみろよ。妖精たちのお宝秘蔵フォトだってよ。袋閉じのタイトルみたいだな。 Sounds a tad risque。 たくこのゲームレーティングいくつだってよ。お子様には刺激が強すぎるんじゃねえか。入手困難とはいえこんなアイテム作っていいのかよ。と言いつつ開こうとしてるぞ。取り目よ、必死こいてやっと手に入れたんだからな。さて、早速中身を拝見して。うわ、うるせえよ、もっと静かに見ろ。これが黙ってられるかよ。もう半端ねえぞこれ。 NPC なんだよなこれ。そりゃそうだろう、運営側が用意したんだし。こんな装備あるのかよ。露出多くねえかこれ。あ、この姉ちゃん好きなタイプだぜ。よかったな。次は水着か。あいや、やっぱりいいよな。生で拝んでみたいもんだぜ。ずいぶん楽しんでるみてえだな。おお、気の利いた運営様に感謝だぜ。つか、キリトは見ねえのか。見えないんだよ。その本を見るとフォーカスが合わなくなる。なんだ、未成年フィルターでもあんのか。クラインとエギルは普通に見られるならそうなのかな。こんな絶品が見えねえなんて。キリト、なんだよその同情の眼差しは。いつもならこいつはまるっと頂戴しちまうところだが、仕方ねえ、これはお前にやるよ。別にいらないよ、見られないって言ってるだろ。諦めるな少年よ。お前の腕ならフィルターかいくぐるぐらいできるかもしれないだろ。男に必要なのはな、熱意なんだよ熱意。一応苦労して手に入れた中身だしもらっておくよ、一応な。頑張れよ。キリトは違う方向に精を出そうとしているな。お、誰か来たみたいだ。キリト君、こんなところにいたんだ。パパ発見です。あ、アスナ。アスナ、ユイちゃん、いらっしゃい。でまたこのタイミングで。3人で何してるの。あ、いや、大したことじゃないんだ。
背中に何か隠したみたいだけど。何のことだ。怪しい。ねえキリト君、何を隠してるのかな。だから別に。え？好きあり。何何？何これ？写真集か何か？ああ、それはエッチなお姉ちゃんの写真が詰まった本だぜ。終わったな。最悪だ。へえ、そういうことか。あ、アスナさん。まさかこういうのが ALO にあるとは思わなかったな。確かにこんなの持ってたら隠さないわけにはいかないわよね。ママ、それは何ですか？ゆいちゃんは見ちゃダメよ。はい。ママ、顔は笑ってるのに。それで、キリト君、これはどういうことなのかな？違うんだ、アスナ。人誤解してるよ。まあ、キリト君も男の子ってことだな。クライン、余計なこと言うなよ。別に俺は中身に興味があったんじゃなくて、システムの抜け道を探すための研究材料としてもらっただけで。いや、その…ここで話すのもなんだし、私の部屋に行こうか。いいよね、キリト君。後で覚えてろよ。うん、it for this episode. Okay, see you guys later. Bye.